天智くんには今日からバディを組んでもらう。バディ？ちょうどよかった。来たみたい。ん？気をつけてね。彼女は魔人だから。おうおう、ひげ伏せ人間、わしの名はパワー。バディとやらはうぬか？魔人がデビルハンターなんてやってもいいのか？まあいいか、よろしくな。